こんにちはー。こんにちはー。めちゃめちゃよー。いやー、今日の YouTube を見に来てくれてありがとう。ありがとう。ありがとうございます。先生がいっぱい揃ってるでしょ。楽しみ。アトリエジャムの先生たちです。はい。この時間は、高学年の小学5年生以上、中学生、高校生、大人の方、皆さんが、こう見てくれるチャンネルです。今日はね、マサル先生が、素敵なレッスンをしてくれます。はい、ヒューイマサルです。よろしくお願いします。今日は絵の具のバージョンですね。着彩っていうことで色をつけていく、ね、をやってみたいと思いますので、絵の具もね、用意しておいてほしいんですよね。使ってたと思うんですけど、そう、そっちでもいいし、アクリル絵の具でもいいです。としては、こっちが実は使いやすいのかななんて思ってるんですけど、アクリル絵の具でも使ってあげられる、薄く使っていくとね、いい感じにできるんで、はい、今日の着彩画はね、画用紙、みんな送られてきてるかな、ね、送られてきてる人はその入ってた画用紙を使ってもらって、まあ、もし入ってなかったら自分のうちの、ね、画用紙を使ってもらえれば大丈夫です。はい、はい。で、最初1番目は描いていくものの、並べ方っていうか置き方。この間ちょっとお話したけど、モチーフっていうんだけど、モチーフの置き方の話と、その後、まあ、軽くね、描いていく時のコツのお話、そのさっきの薄く塗るっていうところをお話しして、で、その後は実際にマサル先生がね、頑張ってちょっとお絵描きをしてみたので、そのね、ところも、ちょっと愉快な音楽とともにお届けしたいなと思っていますので、はい。ね、見てください。はい。じゃあ、ちょっと手元のところを写してもらってもいいですかね。かこんな感じで、四角いものと丸いものとか、なんかこうね、丸っこい、ごろっとしたものと、細長いものなんていう感じで、一個のものだけでもいいんですけど、こう二つあると、組み合わせていて、こう置き方で、絵の中でね、こうなんていうのかな、リズムって言えばいいのかな。こう絵の中で動きがね、ちょっと出てくるので、まあ二つ使ってあげるのが今日おすすめです。ここに置いてよく見て描きましょうってね、よく教室でも言ったりすると思うんですけど、うん、これまっすぐこう置くと、どうかな。かっこいい置き方に見えますか。先生方どうですか。めっちゃ並んでる。なんかすっきりはしてるけど、かっこいいかって言われるとちょっとあれですよね。今回は2つなので、こう、ね、こういう感じで、はい、ちょっとこう少し離したりとか、わざとちょっと重ねたり、どっちがかっこいいかななんていうのは自分でね、見てみながらやってほしいかなと思います。で、とりあえずこうまっすぐ置くんじゃなくて、斜めに。確かに斜めの方がかっこいい。なんかこうね、動きができるんですよね。うん、でね、はい、これ撮影用のボックスになるんですけど、かっこいい。なんかちょっとスッキリ見えやすいですよね。いろんなものが映らないので、皆さんはね、お家のテーブルとかね、ちょっと物があんまりないところに置いてもらえるといいのかなと思うんですけど、うん、こっち向きがいいかなとかね、こういう。あ、それもいいですね。こんな感じどうですかね。なるほど。はい。で、ちょっとこう、鉛筆デッサンの時と違って、ちょっと軽くね、軽く描いていくのがコツになります。さらに軽く描く感じですね。ガリガリもう描かなくていいんですね。そうなんです、そうなんです。絵の具で色をつけていくので、黒く残っちゃうと、なんていうのかな、絵の具塗った時に、鉛筆の線がちょっと溶けて、絵の具が暗くなっちゃう。黒っぽくなっちゃう。そうなんですね。まあ、黒いものだったらね、そこまで気にしなくても大丈夫ですけどね。あとは、2つ描くときの、あれですね、コツとしては、その、比較してあげる感じ。それに描いたのに対して、もう1個のね、さつまいもだったんですけど、どれぐらいの大きさだったかなって、ちょっと見比べながら、すごいこう、でかすぎちゃってもね、バランスが悪いので、それぞれの大きさをちょっとこう比較して見比べながら、あとはまあ本物よりちょっと大きめ、このサイズだったら本物より少し大きいぐらいか、同じぐらいの大きさで書いてあげると、やりやすいと思います。で、使っていく筆なんですけど、一応ね、動画でも言ってたと思うんですけど、細い筆が使いやすいかなと思っています。太い筆だとはみ出しちゃったりするのでね。はい。色を塗るときのコツとしては、薄く、なんて言えばいいのかな、薄くして、なので、パレットで、よいしょ。塗るたっぷりで、パレット。
パレットでちょっとこう薄い絵の具を作ってあげる。で、はいはい、1回で全部の色をしっかり塗るっていうよりは、1回塗ったらちょっと乾かしてあげて、もう1回色の層って言えばいいのかな、こう重ねていくような感じのイメージで塗っていってもらえるといいんじゃないかなと思います。はい。で、その重ねて塗るときに下の色が乾いていないとどうなるでしょう？ねじんじゃ。その通り、そうなんです、水尾先生。こう、せっかく塗った色が、例えば、そうですね、ちょっと一回やってみましょうか。ね、はい。サラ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 。おこの辺は全体の玉ねぎ今ね、塗ってますけど、玉ねぎの全体の色と合わせて、サラサラと塗っていって大丈夫です。で、なんていうのかな、ちょっと茶色っぽい皮がね、濃くなったところとかを、じゃそのまま乾いてないのにさってやろうとすると、こう、ぶわーっとにじんでってきてね。あー、にじんでくー。ありゃりゃ。これ、やっちゃったーっていうことになって、やり直すのもね、ちょっと大変なというか、うん、まあ、アクリル絵の具だとね、上からこう白使いながら直せなくはないんですけど、より大変になっちゃうので一回塗ったら、ちょっとこう、乾くの待つ間、もう一個塗ってあげるとかね、そういう感じで、順番に色を塗り重ねていくといいのかなと思います。いや、乾くのもちゃんと待った方がいいんですね。そうなんです、そうなんです。待ちきれない人は、ね、ドライヤーを使ってもいいですよ。ああ、ドライヤーか。やりやすく乾かしてみてください。はい。みんなお母さんのドライヤー勝手に持ち出しちゃダメだぞ。それは気をつけてください。ちゃんとね、汚さないように、はい、気をつけてください。はい、アサール先生、そのくらい薄くて大丈夫なんですか、最初って。そうなんですね、これ結構薄くなっちゃってるんですけど、これを、1回でこれで終わりじゃないんですよ、ここ、ね、うんうんうん、さらに、なんだろうね、手で触ってもまあつかないなっていうぐらいになったら、うん、また色を上重ねていく、重ねていく、うん、重ねて重ねて濃くしていくっていう感じの、なるほど、うん、イメージでやってあげると、リアルな感じになってくるのかなと。じゃあすぐ仕上げようと思わなくてもいいってこと。そうなんですよね、焦るのが一番ね、着彩画では失敗しやすい感じなので、ね、そうなんだ、気をつけてください。じゃあゆっくり見て描こう。この後詳しく見せてくれるんですか。詳しいところはまたね、続きは動画でね、うん、この後ね流しますので見てもらおうかなと、はい、よし、じゃあみんな、ね、描きたいですよね、これを見た後、はい、早速チャレンジしてもらって、はい、完成したらウェブ美術館にマップをします、はいはい。この YouTube の下に概要欄にこうウェブ美術館の URL 貼っておきますので、そこをクリックして、そこのポストにぜひ投稿してください。楽しみにお待ちしております。あ、みんな楽しみに頑張ってね。またね。またね。バイバーイ。バイバーイ。